中村選手は高校生ですよね。やっぱり学校もあるけど、お休みの日とかに練習しに来てたんですか？休みの日は、まあ、予定が被っていて来れなかったんですけど、はい、他の浅野選手や、まあ、小田選手が来てくれて、はい、しっかりとマシンの調整をしてくれました。おお、中村選手はいつ練習に来たんですか？昨日と一昨日です。おお、2回でも鳴らしたというチャンピオン。まあ、なんとか今日はもう走られたんですか？1回走りました。どうでしたか？とペースが悪くて不安の残ったセッションなんですけど、はい、今ペースが戻ってきたっぽいんで少し安心しています。おー、そうなんですね。スタートなんですが、スタートは今年50番グリッドからのスタートということだったんですが、昨日の抽選は誰がくじ引きされたんですか？浅野選手ですね。浅野選手、そう、昨年は結構前の方のグリッドですよね。そうですね、最前列だったような記憶がありますけど、まあ、今回は2グループの選手になってしまいました。去年も浅野選手が引いたんですか？そうですね。じゃあ、ちょっとこれに頼んで、私も浅野選手に頼んだら。はい、浅野選手。